蝶にならなかった僕。僕は蝶にならなかった。僕と同じ頃に生まれたみんなは飛べるようになった。僕は一人になった。僕は旅に出た。僕と悲しみを分かち合う。 誰かを探すために、僕は翼を怪我した鳥に出会った。鳥は、俺は遠くの島から来たんだ。この辺には、たくさんの綺麗な石があると聞いたのさ。 しかしここに来る途中に、うっかり飛行機にぶつかってしまった。その時に翼を怪我してしまったのだ。と言った。鳥は今飛べない。蝶にならなかった僕も飛べない。飛べないことでは、 同じだけれど、鳥と僕の悲しみは違うのだった。僕は旅を続けた。僕はとても大きなアリに出会った。アリは子供の頃には 他の仲間と同じように小さかったのだという。しかしだんだん大きくなり、巣に入れなくなってしまったらしい。あリは、大人になりすぎるのも問題だよ。君は子供のままだからいいね、と言った。 けれども、僕は僕なりの寂しさを抱えていた。アリと僕の悲しみは違うのだった。僕は旅を続けた。僕はハサミが一つないカニに出会った。カニは 生まれつきハサミが一つなかったのだという。僕が、僕は大人の蝶にならなかったんだ、と言った。するとカニは、君は蝶にならなくてもいいよ。お、オイラたちカニは、 力が頼りの生き物だもの。ハサミがなくちゃ相手にされないよ。君たち蝶は大人も子供も力がいらない生き物だもの。君が羨ましいよ。と言った。 けれども、僕は、僕なりの寂しさを抱えていた。カニと僕の悲しみは、違うのだった。僕は、旅を続けた。僕は、貝殻のない貝に出会った。 貝は生まれた時から貝殻を持っていないのだった。その代わり、色とりどりの階層を身につけていた。貝は、私は貝殻を持って生まれなかったわ。でも、たくさんおしゃれができる。 あなたも、羽の代わりになるものを身につけたらいかがかしら、と言った。僕は、それも良いかもしれない、と思った。けれど、それだけでは飛べない。カと僕の悲しみは違うのだった。 僕は旅を続けた。僕はとても小さなウに出会った。ウは生まれた時から周りの子供よりも小さかったのだという。僕が 僕も大人になれなかったんだと言った。すると象は、君は子供のままで十分だよ。蝶になっても幼虫のままでも。小さな生き物に変わりはないもの。 と言った。象と僕の悲しみは違うのだった。僕は旅を続けた。僕はとても鋭い毛を持つ山嵐に出会った。 山嵐は一人で静かに暮らしていた。山嵐は以前は仲間たちと楽しく暮らしていた。しかしある時、自分の鋭い毛で仲間を傷つけていると分かったのである。 山嵐と僕の悲しみは違うのだった。けれども僕は山嵐がまたいつか大切な誰かと暮らせますようにと思った。僕は旅を続けた。 僕は旅を続けた。ある日、僕は蝶にならなかった君と出会った。君と僕の悲しみは似ていた。